はい、皆さんこんにちは、バンブーです。今日は機械プラント製図2級の、練習をしていきたいと思います。CAD の作業なんですけど、実際に図面を描いてみて、練習してみるようにしたいと思います。では早速やっていきます。まずあれですね、図枠ですね。この辺はもう図面描くの定型文的なとこですよね。で右下に、普通交差、あと締めとか投影法とか尺度とか、この辺は作図の基本になってくるんで、オートキャッドでもこの辺から描かないといけないみたいなんですけど、手でも描いていきますあれですね、普通交差とかは受験要項にこうしてくれっていうのが書いてあるんで、事前に分かってますし、この辺は普通に同じもんが出ると思いますはい。あとはあれですね、投影法は普通に考えたら三角法ですよねはい、日本は三角法、中国は一角法ですね。三角法はあれですよね、サイコロをこう展開図みたいにした時になんか見える見え方ですよね。作図方法ですよねはい。なんていうんですかね、普段製図される方は機械プラント製図っていうのを多分受けられる方もいらっしゃると思います。私今まで受けたことなかったんですけど、ちょっとそういう資格にもチャレンジしてみようかなと思いまして、はい。で、次にですね、もののセンター線を描きます。CAD だったら後から図面ずらせばいいんですけど、ちょっと、手書きはもうずらせないんで、この辺はあれですね、もう一発勝負的なところがありますよね。ある程度もこれちなみにどうやって書いてるかって言ったら、過去問を、ダウンロードして横で見ながら書いてます。過去問のなんていうか回答ですね。この辺はインターネットで、どこやったっけな、職業開発センターかどっかやったかなからダウンロードできますんで、過去問をダウンロードして、見て書いてるというような感じになります。はい。一発勝負、センター線をまず書いてですね、練習なんでもうほぼ定規使ってますけども、フリーハンドみたいな感じです。はい。スケッチして、寸法を入れれてみたいなので、だいたいテスト時間が何時間やったかな、4時間くらいか3時間やったかな4時間やったかな4時間くらいで CAD もう全くゼロのとこから始めて、4時間で図面を描き切るというものです。だいたいこういうのって毎回図面似てるのが出てるのかなと思うんですけど、だいたい鋳物のギアボックスかそんなんかと思うんですけど、ベアリングの受けがあったりですね。はい。シャフトが通っててベアリングで受けててギアがあって、で多分中にオイルが入ってるんでしょうね。オイルを入れるとこと抜くとこがあって、フランジがついててみたいな感じなんですよね。今回もそのギアのケースみたいなのを書いてます。はい。この辺はちょっともうあれですね、多分毎回こんなんだろうと思って書いてるんですけど、今あれですね、書いてるとこはシャフトを受けるあれですね、ベアリングが入るとこかな。ベアリングが入るとこっていうか、そんな感じですね
あれシールもあるな。あれですね、基本的に写してるだけでまず物を描こうと思って、実線はあれですね、太線なんですけど、実線で物の輪郭を描いてってます。でこれ今描いてるのはもう断面図なんですね。いきなり断面図で描いてます。はい、でちょっと図面を描いていくのをちょっと早送りします。オートキャドはまっすぐの線も引けるし、丸いのも簡単に引けるんで、実際手書きよりもこういう作業は早く終わると思います。はい、この辺はちょっと早送りで飛ばさせちゃいまして、寸法入れたりその辺の方が多分重要になってくるかなと思いますので、ちょっと駆け足でいきます。ちなみにこのテストって学科と実技あるんですけど、実は学科は一昨年くらいに受かってるんですよね。丸×方式で何問かあるんで、事前にこれも過去問やっといたらほとんど同じのが出ました。ちなみにこれも CAD も選べるみたいで、オート CAD、ちょっと地域によって違うかもしれないですけど、私はオート CAD を使ったことないけどオート CAD 選択しました。はい。で、だいたい輪郭ができました。こんな感じで。はい。あとあれですね、ちょっと R とか面取りとか R とかはあれですね、入れていかないといけないですけど、はい。でこの辺は今入れてるのが左右対称のやつですね。センター線にイコール書いてみたいな。センター線は細線ですね。細めの線はい。寸法線も、細めになりますね。寸法引き出し線も細めで、この辺は CAD でちゃんと設定しとかないといけないですね。この辺の設定はちょっとぶっつけ本番になりますけど、細線と太線の設定ですね。オート CAD とかやったらだいたい実線白で細線が緑とかって書いたら分かりやすいですけどね。いつもそうしてますけど、オート CAD 使ってないですけどはい。で寸法も入れてきます。これはあれですね、ピッチエンサークル PCD か。 PCD って書かないんですよね今時の図面は普通にファイなんぼとかって書きますよね。その辺も試験要項に載ってたかな。結構試験要項に細かく載ってるんですけど、書いてないですね。もうちょっとここは製図法もあれですね、どんどん変わっていくんで、なるべく JIS にのっとって書いていった方がいいですよね。こんなとこで減点されたらもったいないし、普通にもう PCD で書かんと Y なんぼって書きます。センター線よりちょっと突き抜けとかないといけないですね。多分 CAD が自動で最近の CAD すごいですからね。もう寸法とか入れるのも自動でやってくれますよね、多分やってくれなかったら突き抜けるしかない。こういうセンター線ですね。センター線っていうか、直径とか、あとデータム A とかもありますね。こういうデータムも出てくるんですよね。だいたい幾何学交差って言われるやつ。データム A、 この A 面からここの面がどういうもんですよっていうのが幾何学交差も絶対書かないといけないですね。幾何学交差は大体加工面、大体こういうのって鋳物でできてて、
フランジ面とか軸受け面が加工されてて、その軸受けが同軸度出ててみたいな、フランジとは垂直になってるとか、多分そういうのを書かないといけないですね。であとは加工速度っていうか表面速度かを入れないといけないと思うんですけど、その辺もRA、RZ、RY は使わんと思うけどRA 使ってくださいよとかなんかいろいろ書いてますねなんか親切なあれですね、試験ですね。いろいろもうわざわざ書いといてくれるっていうのは。でも表面速度どうするかとかってどうやって設定したらいいのもうあれ感覚感覚なのかな、それちょっと問題見ても分かんないんですけど、まああれですね、軸受けのとこは 1.6 とか RA1.6 とか、フランジ面はまああれですね、多分あれかな、何やろな、旋盤やったら 1.6 とかで、フライスやったら 3.2 とかくらいでいいかな加工するとこガスけどねっていう感じでいいんじゃないかと思いますけど、同軸度とかもどんだけ出てなあかんとかってもうあれどうしたらいいんですかね。まあとりあえず今回この過去問で出てるような感じで書いといたらいいんかな。そういうとこは試験要項に書いてないかな。もしかしたらテスト問題に書いてあるのかもしれないですけどね。まあぶっつけ本番っすねちょっとあんま実はオートキャド使ったことないんで、この表面速度とかってどうやって使ったらいいんやろう。いつも使ってる CAD なら慣れてるんですけどね、ちょっと難しいなと言いつつ、どんどんあれですね、寸法入れてってますね。もう出た、これは寸法ですね。足が4つあって12切りの穴があって、座繰りが φ24 で座繰り深さが 1mm。 この辺もあれですよね、もう JIS の決まりパターンですよね。昔とまた書き方が違うんで、もうあれですね、もうこれは右に習いの書き方ですよね。6かけこれあれですね、フランジの、タップ穴、タップもあれですよね、 6×M8。 おう、それそうこういう引き出しにしないといけないですねこの辺も実決まってるんで、なんか 6×M8 っていうのもまあいいや表面速度とかも RA とか RZ とか、昔はあれですよね、三角1とか三角2、三角3とかで三角3発入ってるとか、そんな感じだったんですけど、今はもうこんな感じであれですね、表面速度書かないといけない。心配なのは寸法の抜け漏れですよね。あとちょっと今回手書きなんで、寸法入れるの、寸法線引き出すのスペース足りなくってめっちゃ困りましたけど、寸法線もなるべく図面の外に書きたいですよね。あとは寸法線がこう交わらないようにするとか、そういうとこかな。まあ CAD やったらその辺はもう後から何とでもなるんでいいですけどね。
手書きやとこういう寸法を引き出すのはある程度最初に決めとかんとあかんですからね。あとこういう芋のやたら R あるっていうほんまこの芋の作れんのかなそういう心配があるあとあれか、ここエッジ交差、このエッジ交差っていうか、いやこのあれですよね、なんやあれはめ合い交差かはめ合い交差とかもまあエッジの G かなみたいなとこですよね。基本は H7G6 みたいなそんなん書いてないけどね。あであれですよね、軸が小文字のアルファベットで穴側が大文字のアルファベット、7がセンターですよね。7が中間場面で、だいたい軸を H7 にして、穴を H7 にして軸の方を G6、アルファベットの ABCDEFG って言って H が中間で G やと緩くなる方ですね。アルファベットが浅いっていうか前の方やと、緩くなって、後の方だときつくなるっていう感じで、だいたい軸側を緩くしておきますよね。大体とか言ってちょっとなんか生きててすいませんなんか図面知ってるやつを装ってますけど、別にそんなことはないですよ。書くものによって違いますよね。仕事で多分書いてくる図面とまた多分皆さんが書かれてる図面とまた違ってるんで一概にね言えないんですけど、こんな芋のは全然やらんっていう人もいやでもあれですもんね、溶接記号とか出てこないですけど、溶接が入ったら入ったでまたねいろいろ変わってきますしね。ほんまにめっちゃあれや、寸法線めっちゃ内側に書いとるな。こういうのもなるべくあれですけどね、スペースが外にあるなら図面の外に持っていきたいですよね。あとはこの表面粗度とかが後から入れるとスペースなくって困るんで、引き出し線があれですよね。引き出し線で多分減点食らいそう。こんな引き出し方しないみたいな。データムの上のとことかにも実はあれですよね、表面粗度とか入れたりするんですけど、見本の図面でそうなってないんで、あれ入れたらあかんのかなと思ってちょっとJISの本見てみないと分かんないんですけど、そんな入れ方していいんかな。ちょっとまた調べておきます。データムに表面粗度ってもう入れたらあかんのかな。よく使うけどまあいいやそんなこんなでだいたいできてきたんですけど、あとはあれですよね、ほんまこういうのでこれテストがこう減点方式なんで、100点満点で例えば寸法が1個抜けてるとか書き方間違ってるとかって言ったらどんどん減点されていって、7割くらい取れてたら合格になるっぽいんですけど、そう寸法抜けが多分一番あれかな。
一番ありえそう。多分これ僕最後までちゃんと寸法入れなかったんですけど、いっぱい減点されると思いますね。って言って見本の模範解答もなんかないとこあるしな。 R とか書いてないやつある。そういう時はそうか、見本はすごいいいこと書いてました。指示内可動部はの丸みは R3 とする。最強っすねこれ。しまった、今回図面に書いてないんですけど、こういうのを書いといたら、あ、じゃあ指示なかったら全部3やなみたいな。そういう手があるのか。なるほど。なんか見てたらそれっぽく見えるから、なんか図面って書いてても自分でできたって思ってもまた違う人に見てもらったら全然寸法抜けてたりするんで、本当に最後できたら見返さないといけないですよね。なんか一番あれなんは時間が足りるかどうかやけどな、その CAD に慣れてなくってでも大体 CAD ってコマンドの使い方2次元とかやったらだけかなって勝手に思ってますけど、そのコマンドがどこにあるかと、隠れてたらどうしようとかね、普段使ってない上に初めて触る人の CAD やから、もう絶対コマンドどこにあるか分からへんってなりそうですね。4時間絶対必死っすね。これやったら普通に書いてても4時間以上かかりそうやな。だんだん心配になってきたな。なんとかなるでしょうという気持ちで。だんだんできてきましたね。やっぱり最初手書きは最初が命っすね。もう寸法書けへんやんってギリギリすぎて寸法書けませんってなってますね。止まってきた、手が止まってきました。本当はもっと書かないといけないけど、練習やからいいかなっていう多分実際にこうやってCAD の作業になりますけど、手書きで図面を線を1本ずつ書いてみるっていうのが多分いいトレーニングになるかなと思いますんで、こんな風に図面を一回テスト前に書いてみてはいかがでしょうか。